いや、これぐらい。掃除したんは私らやで。さあ、入りましょう。花ちゃん、何？魔法しゃっくりだわ。魔法しゃっくり？赤ちゃんの時にはよく出るのよ、魔法しゃっくり。しゃっくりするたびに魔法を使ってしまうの。花ちゃん苦しそう。わしも苦しいわい。ねえ、しゃっくりって脅かすと止まるんじゃなかったっけ？